もグッタンネルです。ついに手に入れました。この素晴らしい山。これからみんなと一緒にこの山を開拓していきます。今日の作業は草刈り。皆さんよろしくお願いします。グッタンネルです。どうも、ぐっちゃんです。こんなに買っちゃいました。見てください。チャンネルです。どうも、グッチャンネルです。今買った草を集めております。見てください。こんなに歩きやすくなりました。この後も引き続き作業をやっていきます。グッチャンネルです。